真っ赤なリンゴを頬張る、ネイビーブルーの T シャツ。あいつはあいつは可愛い、年下の男の子。寂しがり屋で生意気で、憎らしいけど好きなの。LOVE 投げキス。私のこと好きかしら、はっきり聞かせて。ボタンの取れてるポケット、汚れて丸めたハンカチ。あいつはあいつは可愛い、年下の男の子。デートの時間に遅れる、いつでも喧嘩を仕掛ける。あいつはあいつは可愛い、年下の男の子。忘れん坊でわがままで、意地悪だけど好きなの。 LOVE 投げキス。私のこと好きかしら、はっきり聞かせて。片方なくした手袋、ほどけたまんまの靴紐。あいつはあいつは可愛い、年下の男の子。寂しがり屋で生意気で、憎らしいけど好きなの。 LOVE 投げキス。私のこと好きかしら、はっきり聞かせて。ボタンの取れてるポケット、汚れて丸めたハンカチ。あいつはあいつは可愛い、年下の男の子。あいつはあいつは可愛い、年下の男の子。あいつはあいつは可愛い、年下の男の子。はい、こんばんは。今夜もね、キャンディーズの年下の男の子を歌いました。2017年5月の30日、火曜日の生存確認です。今夜もね、いつものようにさりげなく、生存確認の一環として、こんな風に話していきます。はい、こんばんは。はい、どうもこんにちは。どうかな？どうもこんにちは。だいぶなってるね。大丈夫ね。こんにちは。なってんの？うん。なってると思う。あ、こんにちは。大丈夫ね。なってる。あ。そうなってるね。大丈夫ね。うん。あ、よかった。今日はね、スティックもやりながらやってます。はい、どうも。あ、こんばんは。桂一さん、どうもね。短海のお昼座さん、どうもね。アワミかな。短海、黒豚さん、どうもね。伸びてるね。でもなんとか生きてますね。で、前髪はまだ、ね、こんな感じ。今夜もキャンディーズ。もう一回行こうか。今夜も年下の男の子だってます。真っ赤なリンゴを頬張る、ネイビーブルーの T シャツ。あいつはあいつは可愛い、年下の男の子。寂しがり屋で生意気で、憎らしいけど好きなの。 LOVE 投げキス。私のこと好きかしら、はっきり聞かせて。ボタンの取れてるポケット、汚れて丸めたハンカチ。あいつはあいつは可愛い、年下の男の子。デートの時間に遅れる、いつでも喧嘩を仕掛ける。あいつはあいつは可愛い、年下の男の子。忘れん坊でわがままで、意地悪だけど好きなの。 LOVE 投げキス。私のこと好きかしら、はっきり聞かせて。片方なくした手袋、ほどけたまんまの靴紐。あいつはあいつは可愛い、年下の男の子。寂しがり屋で生意気で、憎らしいけど好きなの。 LOVE 投げキス。私のこと好きかしら、はっきり聞かせて。ボタンの取れてるポケット、
汚れて丸めたハンカチ。あいつはあいつは可愛い年下の男の子。あいつはあいつは可愛い年下の男の子。あいつはあいつは可愛い年下の男の子。うん。あ、またって限界、ロングヘアじゃない。まだ、また今度どこやってるのね。伸ばしてるわけじゃない。わけじゃないの。たまたまこんな感じ。音程がってきた。ありがとう。あーみーさん、ありがとうね。で、その伸ばしてるつもりじゃないの。たまたまだよ。もうそろそろ床屋には行こうと思ってっからね。うん。こんにちは。今日早めでよかったね。うん、伸ばしてるわけじゃないから。ね。伸ばしてるわけじゃない。どうも、こんにちは。あ、大さんもどうもね、今夜もいつもやってるよ、ありがとう。こんな感じ。そう、キャンディーズもう一曲行こうと、2曲目。二曲目の、あ、じゃあ、コメント、うん、読んだコメントありがとう、読んでるよ、ありがとう。うんこしたっていう書き込みありがとうね。いつもたくさんのコメントありがとう。じゃあ次、キャンディーズは、今日は特別に2曲目いこうか。2曲目もキャンディーズでいこうかな。僕ら世代はね、キャンディーズ大好きだから、今度これいこうか。キャンディーズこれ。キャンディーズ、かわいかったね、ほんとね。うん。うん、微笑み返し行ってみようか。微笑み返し、もうじゃああと1曲だ。じゃあ微笑み返しで終わるね。じゃあ次2曲目は微笑み返し行きます。春一番が掃除したてのサッシの窓に埃の渦を踊らせてます。机本箱を運び出された荷物の後は畳の色がそこだけ若いわ。お引っ越しのお祝い返しも済まないうちにまたですね、罠にかかったウサギみたい、嫌だわあなた、すすだらけ、おかしくって、涙が出そう。ワン、ツー、スリー、あのサンサロでワン、ツー、スリー、軽く手を振り渡したき、お別れなんですね。タンスの影で心細めに迷子になった。ハートのエースが出てきましたよ。おかしなもので忘れた頃に見つかるなんて、まるで青春の思い出そのもの。お引っ越しのお祝い返しも今度は二人別々ね。何年経っても年下の人、嫌だわシャツで顔拭いて、おかしくって涙が出そう。1、2、3、3つ数えて、1、2、3、見つめ合ったら私たち、お別れなんですね。お引っ越しのお祝い返しは微笑みにして届けます。優しい悪魔と住み慣れた部屋。それでは鍵が逆さまよ。おかしくって涙が出そう。アンドゥトロワ、三歩目からはアンドゥトロワ、それぞれの道渡したき。
歩いて行くんですね。はい、今夜の2曲目はね、キャンディーズの微笑み返しを歌いました。はい、どうも。松永さんどうもね。こんばんは。お引っ越しよ。早かった。上手にしないで、この床屋行くからね。まあ、たまたま伸ばしてるわけじゃないけどさ、たまたま今伸びちゃってね、そろそろ床屋行こうと思うよ。だね。今夜アルコールバーナー使うぞ、今夜も。今夜もアルコールバーナー。今夜もアルコールバーナー行くよ、アルコールバーナー。いつものライター。はい。アルコールバーナー。ね、ちょっと待って、今日もフライパン持ってくよ。今夜はね、結構豪華よ。いつものストームクッカーの夜のフライパンね。で、こうやってこの上でね、いつも生揚げ、おなじみ生揚げよ。焼いて美味しい絹厚揚げね。って書いてある。これ生揚げだからね、名称見てわかるようにね。書いてあるんですよ、生揚げって。ね。わかる？生揚げってね。ね。生揚げってあるでしょ？松永ね、生揚げね。この生揚げ。生揚げと今日は豪華。ベーコンブロック買ってきたよ。300円弱だった。100g99円か。ベーコンブロック。これで今日来て一緒にこのフライパンでね、炒めようと思います。生揚げとベーコンブロック。じゃあちょっと切ってくんね。ちょっと切ってくんね。生揚げとベーコン、厚切りベーコンで。今夜生揚げとベーコンだよ。生揚げとベーコン、生揚げとベーコン炒めです。切ってきた。あ、行くよ。いいね、生揚げ。お、いいね。油しかない生揚げベーコンだ。で、厚切りベーコン、ブロック先生。生揚げ全部入るかな、一回に。生揚げ、うん、今日は生揚げのベーコン。当然どっちも油たっぷりあったらね、油しかなくて大丈夫よ。ベーコン全部入れたい。ブロックベーコン、あ、うまそう。味もいいんだろう、今日ベーコンが塩分あるもんね。行かないよ、仕事はサボるわけないじゃん。仕事あってるもんだもん。なんだろうね。
脳みそあるよ、少しはね。お、いいね、いいね。はい、ごせいさんどうも。今夜はね、厚切りベーコンとね、ブロックベーコンね、適当にして、あと、いつもの生揚げをアルコールバーナーで、ストームクッカー、エルのフライパンで、こうやって、炒めてます。これ多分塩分もいいと思うんだ、これ。ベーコンだから、うん。こんばんは。悩みか。悩みないですね。脳みそはあるけどな、そう。そう。悩みはないです。悩んでもしょうがないから。どっかのメンヘラバカみたいに悩みませんから。誰とは言いませんけど。誰とは言いません。どっかのメンフェラバカみたいに悩まないからね、僕はね。何とでも言っちゃうから。メンフェラじゃないから、僕は。ただベーコンと生揚げ炒めです。厚切りベーコンね、よくある厚切りベーコンをね、こんな風に切って、いつもの生揚げをこんな風に切って。もうじゃあ、今日の一杯持ってこようかな。今日の一杯持ってくる。今日もいつものグラスでね、今日もね、いつものグラスで飲みます。いつものグラスと、これいつもの、これ、ね、焼けるまでまだあるからね、チューリーかきながら、冷やしチューリもういい感じだね。適当にひっくり返しながら。ああ、油が出てきてうまそうだ、ベーコンから。ベーコンジュージュー。はいはい、うん。今日は日本酒だ。ステーキ。もうこれね。最近やってるよ。これも、この冷蔵庫で冷やしてあるんで、冷水になってます。はい、乾杯。まあ。そうね。今度しようね。うん。どうもありがとう。ありがとう、コメントありがとうね。うん。うん。そうだね。でも美味しいよ。夏らしく、夏通り。もういい感じじゃん。今日はね、ベーコンと、ベーコンブロックと生揚げの炒め物で、コップだけ。
でもいい感じに火をつけたら、この辺いろいろ出そう。じゃあ生1個目ベーコン入れます。うん、うわうまいだな。よけ最高。熱燗とかそう、あと冷酒とか、だから熱、温度でごまかすね。冬場だったら熱燗で、夏場だったら冷やして、温度でごまかすってやつね。そうよ。うん。冬場は熱燗ね。で、夏場は冷蔵庫で冷やして、冷酒にしてね。ああ。うん、うん。うまいじゃん。もう火消えたけど、いい気持ち。じゃあ生揚げいこうか。生揚げ。いい感じだ。うん。うん。この歯応えがいいな。うん。うん。大きめのベーコン、いいね。おいい感じだ。うん、味付けベーコンだけど、あの厚切りベーコンだからさ、何も醤油も入れない。これベーコンってさ、もともと塩肉でしょ。あの塩っ気でベーコンの塩だけ、ちょうどいいや。油もしからベーコンと生揚げだからさ、油もちょっと敷いてない。うん、でもこれベーコンこれ今300円足らずだもんな、ね、で生揚げも100円足らずだから、それ高いもんね。これで400円ぐらいだもんな。だそのだいぶ古いからこれね、うん、あーうまい、うまいね。生揚げもあれ、これベーコンの塩気も同じにフライパンで炒めてからね、ちょうどいい、これも。うん。うん。あれ、相模湾のやつね。うん。うん。幸せはどこにだってあるからな、ね。どうせいつかは死んじゃうからさ。でもこれで300円ぐらいだったら、これこのブロック1パックで、うん、まあ高いかな。うん、いい感じだね。焼けてますよ。いい感じで焼けてます。いい感じ、程よい感じよ。うん、こんな感じ。うん、もうでもいい、もう一杯いこうか。どうもありがとう。今日は飲みきっちゃうかな、これ。二杯目。あ、二杯目でこうだもんな。今日はこれ、今日はこれにしちゃおう。はい、乾杯。二杯目です、二本。やる意味あるよ。うん。誰でも死ぬからそれでいいんですよ。どうせいつから死ぬんだから。と言いながら今夜はね、厚切りベーコンを貪ってます。ああ、いい感じでしょ。ああ、うまそう。うん。これで一杯。ああ。生きてる人のためのも、ためのも、うん、ためにもね、ためにも生きるね。うん。
ああ、うまいね。うまいじゃないか。ベーコン。で、この間だっけ、この間日曜日か。日曜日買ったんだけど、安かったんだよね。それで入れるけど。あ、しんべヱさんどうも。今日はね、厚切りベーコンね、ベーコンのブロックと生揚げをね、適当に切って炒めたね。うん、もうね、あ、こんな感じで、うん、で、コップだけ、これも練習にしてあげます。うまいね、これ。松永さん、わからない、相模屋のやつ、あれわかるかな、ま、松永さん、相模屋のやつ、あれうまいね、食感がさ、絹揚げって書いてあるやつ、あれうまいんだよな、あれ食感がね、相模屋のやつ、あの食感ね、うん、ほんと食感がうまいんだよ、あれ。うん、大丈夫でしたよ。まあ、それなりに、うん。うまい。あ、うまいね。うん、本当生でうまいよ、これな。そんなもん言うわけない、貯金の額なんか言わないよ、別に。人に言うもんじゃないよ、そういうのは。うん、あった、うん、貯金の額なんかそんなもん言うもんじゃないよ。うん、秘密とかじゃないですよ、そういうのは。自分さえ良ければ、みんな、じゃあお互い様だよ。自分さえ良ければじゃないよ。お互い様だよ、みんなね。そう、そう、それも考えます。まあ、お互い様の意味があって、お互い様の上でそういう考えよ。基本的に。根本的にお互い様だからさ、その上で自分さえ良ければね。その辺が大事。うん、あ、ベーコンうまいね。あ、いい感じだ。うん。みんなそう、お互い様。人はそれぞれお互い様。ね。こんばんは。加藤さんどうも。今日はね、生揚げとね、厚切りベーコンの塩炒め。このまま炒めた。ベーコンだから油足じゃないし、生揚げなんで。揚げつつのこのベーコンの塩気で。で、コップ酒。お互い様だよ。まあいいや。お互い様を分かんない人もお互い様でいいんですよ。そういうのを含めてお互い様だからさ。いろんなもん、ね、いろんな人がいるんだからさ。ね、そう。うん、うまいよ。うまいよ、ほんと、ベーコン。ほら、こんなんいい感じで。ちょうど家族っ子でさ、家族っ子いいよね。なんでも家族ってうまいよね。ベーコンブロックも家族っ子とかうまそうでしょ、これ。ほら。うん。結婚する気ないからそういう考えなんだ。だから、所詮そうでしょ、僕なんか。結婚する気ないからこういう考えなんですから。別にいいよ、一人で。うん。結婚しなくたっていいもんね、どうせ。うん。まあ、結婚する気があったらそういう考えにならないでしょ。まあ、言ってしまえばさ。逆説的に言えばさ、もともと結婚したくないからこういう考えではあるんだね。うん。そうですよ。うん。じゃあ、最後の一杯かな、これ3杯目です。
本当だ。このパックも開いちゃったね。これでおしまい。本当おしまいだよ。角度変えて。乾杯。老人ホームは入んないよ。老人ホーム入るのお金のある人でしょ。うん。ああ。入らないよ、うん。いや、老人ホーム入るのお金のある人。いや。うん、お金のある、余裕になる人ね。うん。老人ホームこれから大変じゃないの？老人ばっかね、若い人いなくなっちゃさ。まあ、しょうがないね。うん。どうなんだろうな、老後はな、ね。先のことは分かんないよな。うん。ベーコン行こうか。ベーコン。うん。あ、どうも。でもいいじゃないか。老人になってから結婚したっていいんじゃないのか。僕はそう思うよ。これから意外とそれが増えるかもしれないよ。ね。有名人だって、最近結婚した阿川佐和子さんみたいにさ、ね。そう思うよ。そういろいろ、そんないろんな生き方があるんだからさ、ね。ほんと老人同士、同じ立場同士一緒になる可能性あるかもしれないね、これからね。そういう人ね。買いだめはしない別に。買いだめはしないよ。買いたいときに買う。買いだめとかすると結局お金使っちゃうからさ。必要なときに必要なものを買う。それが一番いいんだよ。安いからって買わない。ね。そう、これが大事。ね。結局はそう。買いだめはしないよ、僕は。うん。ダメはしません、僕は。ね。どうせ。うん、大丈夫、別に。特別安売りしないだけだもんね。それを思えば。大丈夫よ。じゃあ、もう一つベーコン行こうか。うまいな、ほんと、ベーコン。楽しみ。ちょっと赤がどんな感じか楽しみね。で、安売りなんですよ、安売りが。今はそうです。今これからわかんない、それ。これから。ね。これからはさ、段階世代とかどんどん、ね。もっと年老いていってさ、どんどん。これからわかんないかもしれないね。若い人どんどん減っていないしさ。今はそうかもしれないけどね。うん、そこはそう思うよね。まあ、そういった、お金のない人が入っている老人ホームもさ、だんだんなくなる可能性あるじゃない、だんだん。なくなってきてね。介護する人もいないだろうし、若い人いないからね。まあ、それはいい。どうなんだろうね、だからね。まあ、しょうがないね。もう金持ちじゃないよ、金持ちじゃない。夢は、夢はどうでしょうね。うん。
夢はあるでしょ、みんな何かしらあるでしょ。ない人はないでしょうね。じゃあ最後のベーコン行こうか、最後のベーコン。うん。名前が、ね、取った最後は名前がね、まあまあベーコンの先に。あ、どうも。あ、うまい。お酒も今日これ最後。あ、じゃあ名前行こうか。相模屋のやつね。うん。うめえわな、この名前がな、ほんとな。じゃあ最後の一個。この鶏がいいね。やっぱベーコンとブロックベーコンと生揚げ。いい、最高。こんばんは。今日はね、ブロックベーコンとね、生揚げをね、適当に炒めました。もう終わりだけどね。で、コップだけ。うん、うまい。うん、そうか、どう。観賞動物か、どうもね。どうかな、うん、いろいろあるよね。夢はいろいろあるよ、でもね、いろんな夢がね。うん、はい、あ、こんにちは。今夜コップ酒飲んでます。もう今日はね、生揚げとベーコンをね、炒め物、食べ終わったところです。今日もアルコールバーナーで、こんな感じね。汗臭くないよ、うん。だから仕事、一日中来てんじゃないもん、俺。仕事中は作業服着てるからさ。ね。一日中来てんじゃないからさ。大丈夫よ。うん。この服で一日過ごしてんじゃないから。仕事中は作業服着てるから。ね。もう食べた。うん。美味しくいただきました。ね。コップだけもこの超最後、これで。ああ、うまい。美味しかった。で、今日これ、この青春2000、男の2000、この賞が来ました。でも今日帰りにね、もうなくなると思って、明日の分もまた同じの買ってきたんでね、冷蔵庫でね。ああ、うまかった。じゃあこんな感じで、いい感じね。どうもね。ありがとうね。じゃあ今日そろそろ配信はこの辺で、今日早かったからこの時間に終わるね。ありがとうね。加藤さんありがとうね。大さんありがとうね。してないよ、加工はね。うん。大さんありがとう。淡海さん、安さんどうもね。うん。どうもね。加藤鹿さんどうもね。どうもありがとうね。スケチョウさんどうも。田中さんどうもね。うん。田中太郎さんね。どうもね。バオさんどうもね。ユーキクスさんどうもね。うん。こんなもんか。桂ゆきさんもどうもね。うん。ビームさんも、ビームさんからどうもね、ありがとうね。松永さんどうもね、うん。ヘイさんもどうもね。今日はこの辺で終わります。おやすみなさい。ありがとうね、うん。ではまた、いつものようにさりげないこんな風にやってます。お互い様だよ、うん。ね。みんなお互い様、うん。おやすみなさい。いい限り。ありがとう。うん。じゃあ最後の歌と終わろうか。最後の歌って。今日はこの歌。最後はこの歌で行こうか。今夜の最後はこの歌で。最後もキャンディーズで締めようかな。最後もキャンディーズで。ハートのエースが出てこないで、最後はハートのエースが出てこないで。ハートのエースが出てこない。ハートのエースが出てこない。やめられないこのままじゃ。
あいつの気持ちがわかるまでデートのチャンスはお預けなのよ。気まぐれそれとも本気なの、決め手がないのよ。青色注意信号、願いを込め、あいつのことを恋占いしてるのに。どうも。何回ぐらいだろうね。3回ぐらいかな。うん。まあ、空しょうがない。空気は読めないのお互い様だからね。それを言った人もしょうがないよ。うん。わかってるかな、うん、読めないって言ってる人は読めないからね。どうもね。ありがとうね。人はそれぞれお互い様。どうもありがとうね。今夜はこの辺で終わります。おやすみなさいね。いいこと言うじゃないか。人はそれぞれお互い様よ。うん。読めないって言ってる人間も読めないんですからね。当たり前ね。自分も読めてないからね。どうもありがとう。うん。じゃあ今日はこの辺で終わる。お互い様。ではまた。おやすみなさい。うん。はい、でもね。うん。水路の河口付近に着きました。今日はですね、アナジャコを取りに来たんですよ。それで、これまでですね、この目の前に見えますあの首都高湾岸線とですね、出来上がるのかな。時間かけたらできますね。マジっすか。
終わります。